皆さんこんにちは、シャボテン公演55周年おめでとうございます。おめでとうございます。本日ミルカとですね、素敵な女性グループと、一緒に、やらせていただくことになりました、7曲と8曲ほどやらせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。
カルカスの「ムナスカチャイ」という、曲を演奏まで1曲目させていただきました。続いては「トイモちゃん」という題名がついた綱カピタですけど、これは途中手声が何回かこう「はっ!」ってやるところがあるんで、はっってやつがあります。ぜひ一緒にやってください。続きましては日本で世界中で、流行ったランバダの原曲になります。ドランドセテです。聞いたことある方たくさんいるかと思うんですけれど、メロディー流れてくればあれかっていう感じですね。色っぽい踊りで流行りましたんでね、素敵な女性何人か見えるようですから踊ってくださいとき、素敵な方が一番前にいらっしゃいました。よろしくお願いします。ジョランド・セテです。
りがとうございました。ドラムの小関裕之でした。どうですか皆さん、なんとなくね聞いたことあるなと思った人多いかと思います。次またお芋ちゃんなんです。お芋ちゃんのチューニョの花咲く頃。チューニョの花咲く頃。チューニョっていうのは乾燥じゃがいものことなんですけど、乾燥じゃがいもはもう二度と花は咲かないんですけど、その花が咲く頃に恋人同士会いましょうねっていうちょっと悲しい歌なんですけど、楽しいリズムになってますので、またよくよく聴いてください。
でしてます。雨の音も静かな時間が時々どうですか？いいですね。ボリビアの音楽は赤ちゃんにとてもいいと言われていますので、よかったらゆっくりと聴いてください。その次はですね、フォルクローレと言ったら、フォルクローレと言ったら、今度に続いてこの花祭りという曲も、皆さんご存知だと思います。ノリのいい曲なので、ちょっと手拍子なんかして、お楽しみください。小さい小さい手ですね、赤ちゃんがね、一生懸命ね、拍手していただきました。ありがとうございます。名前は何て言うんですか？りんたろう。りんたろうちゃん、ありがとう。あと2曲あるからね。活大師と同じ名前ですね。ボリビアのですね、カルカスというグループの「わややい」という曲なんですけれど、この曲の「わややい」の説明しますと非常に悲しい歴史がねあるんですけれど、ボリビア、南米の方には何十何百とですねいろんな部族種族がいたんですけれど、季節にはスペインが攻め込んできた時にそのいろいろな部族のですね言葉文化を全て否定されて喋るなと言われて「わややい」という言葉3つだけでなんかこう対応してたという話があって非常に悲しい歌なんですけれど。ボリビアの人たちはですね、皆さんちょっと、楽しそうに言ったわけじゃないですけど、物悲しいメロディーですけど、ノリのいい曲になってます。カルカスの「わややい」です。
どうですか？初めてですか？でっかいサボテンがこの前にいっぱいありましたよね。すごいですよね。で、ここはサボテン狩りができるということで、小さいサボテンいろいろ寄せ植えができるということで、前並んでるんですけど、いっぱい種類がありすぎて私は迷ってしまいますね。こんなに種類があるかと思います。ミニチュアの世界が好きなので、すごく可愛いところだと思います。じっくり見てください。で、今月は55周年、サボテン公園開園55周年ということで、こうやって見るか見るか呼んでいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。残すところ最後の1曲になりました。みんなお疲れ様ですけど、あと1曲だけ聴いてください。雨の思い出になればいいと思います。午前中がですね、ラス・セレティーサさん、単独でしたかまりませんでしたが、で、2部午後ですね、私、ミルカとラス・セレティーサさんと、ジョイントさせていただきましてありがとうございます。55周年、これからもですね、どんどん伸びていっていってほしいと、下が回りません。よろしくお願いします。
ありがとうございました。ミルカミルカセレシーナス、55周年祝いさせていただきました。どうもありがとうございました。鳴山人。どうもありがとうございました。どうもお疲れ様でした。